逃げ馬はいつか必ず刺される。その常識を壊した一頭がいた。先頭で走る馬ほど足は残らない。だがこの馬は掟を知らない。実は手綱すら効かない暴れ馬だった。その先頭はただの暴走だが、一人折り合いを教えた男、武豊との二人三脚。暴走が孤高の逃げに変わる。もう誰も追いつけない。後続は遥か後方へ。金庫賞その最地美容鉢、そこに立ちはだかる無敗の2とエルコンドルパサーとグラスワンダ。その怪物すら子供扱い。13万人がどよめく。誰もがその先のさらなる栄光を信じた。しかし運命の11月1日、誰にも追いつかせないまま先頭で彼は止まった。あの日私たちは確かに夢を見た。速さだけに酔う競馬を。どんなタイムか難波審査か答えのない問いが伝説にした。